皆様こんにちは。クルーズの豊かクラブでございます。本日は港がある都市や都道府県にお住まいの方への耳寄り情報をお伝えいたします。クルーズをお楽しみいただくための割引販売企画です。パシフィックビーナスが1998年に就航し、富士丸、日本丸、アスカを含め日本船籍の客船は4隻体制になります。2000年代初頭になるとクルーズを楽しむお客様も増え、全国の港で客船を目にする機会が増えました。クルーズ発着港の自治体では大型客船の誘致により、クルーズ前後の移動や宿泊の需要創出、寄港地では乗客が消費する飲食やお土産の購入など、大型客船が地元経済に与える影響が大きいことが分かりました。自治体としては地域活性化を目指す中で、もっとクルーズについて市民の皆様に理解してもらおうという機運が高まりました。そこで考案されたのが市民・都民クルーズです。港を持つ都市・都道府県または市に住む人が、もっと海や港、そして船旅を身近に感じてもらうために、客船やフェリーを運航する船会社、販売する旅行会社が協力して、市民向けに格安な価格で販売する旅行プランを開発しました。現在多くの自治体が独自に市民クルーズを設定しているので、各自治体の広報誌やホームページで確認できます。特に設定本数が多いのがクルーズ発着港として日本最多を誇る横浜です。横浜市民クルーズと題して年間数本の市民クルーズを実施しています。気になる方は概要欄をご覧ください。海へ、旅へ、クルーズへ。クルーズのことなら豊かクラブへお任せください。